明日から本気出す。それだ。明日から本気出す。明日っていいぞ。明日から本気出す。このビデオ撮りは全部茶番で。明日からやばい、だいぶ元気いっぱいだ。見習いたいマジで。まあまあ出なかったんだよ。大変なことに。昇竜拳。後発だよ。どうぞ。僕の人がないんや。いや、その話に入ってない。おっと。おお、ちょっと過ぎてねえよ。お疲れ様でした。